これでしょう。はい、森安リバプールというわけで、もうね、パワーワードすぎる感じがしますけど、これに関してはですね、もう4-4-1-1でね、しっかり守ってカウンターっていう感じでですね、で、森安さんに関してはやっぱ広島勢、教え子を大事にするっていうところがありますので、リバプールで南野がね、今控えの感じでようやくベンチ入れるかなぐらいのところですけど、きちんとスタメンで使うと思います。あと一番やりそうなのは、フィルミーノが出られない時に普通にオリギをワントップで使ってですね、オリギがなんか動き出しうまくいかないから、2列目の選手もあんまり動けないみたいな、クロップがね、オリギをおそらく左ウィングでばっか使うのは、そういう理由って言いますかね、空いたところ入ってくるのはいいけど、そこでねポストプレイやったりですとか、気の利いたね、このフィルミーノ的な降りてくる動きとかをできないので、どうしてもサッカーの構造が変わってしまう。だったら左ウィングに置いといた方がいいだろうって感じなんですけど、おそらく森保さんだったら長いとか、浅野を使う感じでオリギ真ん中に使ってっていうのはやるだろうなっていう風に思いますし、最終的にオリギ戦うよって言ってね、決して交代とかね分析とかしないですけれども、最終的にはあのメモ取ってリバプールの選手たちにですね、チャンピオンズリーグ取りたいのは私だけかって言ってね、気持ちを注入するっていうことはしてくれると思いますので、森保リバプールも非常に楽しみです。